前にも何回もやってもらってさ、直してもらったんだけど、またなって、いや、そこの部分の他にほら直したとこはいいけど、まあねえと思うんだよ。鍵は我慢したんだけどさ、足回り良くなったんでさ、やっぱり気になってきます。だから春足回りやった時にみんな見てもらおうと思うんだよ。その音がすごいの。こういうなんていうのかな、今まで足車で見るけど、イオンつのが一番困るわな。そうですね。そう、定的なやつがさ。